タミヤからリリースされている14分の1ラジコンスカニア 770S6x4 フルオペレーションセットです。フロントはアクセントでカーボンデカールを貼って黒が単調にならないようにしました。フロントホイールのセンターはアクセントでオレンジ色にしました。ひさし部分の黒は分かりにくいですが、カーボンデカールを貼っています。フォグランプ横はブラックスタイリング仕様で、メッキパーツを黒にしています。きれいに反射させるため、裏からミラーフィニッシュを貼ります。走行中に落ちないようにエポキシ接着剤を使います。はみ出てもいいようにマスキングテープを貼ります。ひさし部分にあるライトの反射板にもミラーフィニッシュを貼ります。グリルのパーツにもカーボンデカールを貼ります。
接着だけではアンテナが走行中に落ちるかもしれないので、補強します。出っ張りを削り、平らになったところにプラ板を重ねて接着します。横も同様にします。0.5 ミリの穴を開けます。アンテナ側にも開けます。0.5 ミリの虫ピンを刺して適度な長さに切り差し込みます。こちらも同様。
リーフスプリングがフレームに平行になっていないとサスペンションがスムーズに動きません。フレームのゴムと当たる場所があるので気をつけて取り付けてください。もっさり動かすためモーターを変えています。ネジもセミグロスブラックに塗りました。テールランプの内側もブラックスタイリング仕様です。シールは自分で切る必要があります。
接着すると後でネジを緩めることができなくなるので、両面テープで貼ります。チャンネル登録と通知のベルマーク、よろしくお願いします。よかったら、いいねボタンをお願いします。